ましょう。ただいまより投票受付を開始します。緊張の一瞬が近づいてまいります。世界一の称号を目指してスーパーワールドブリーダーズカップ、まずまずのスタートといったところであります。果たして何が行くのでありましょうか。先手を取って6番オルコックアラビアン、これを追って12番エクリプス、それから4番ゴドルフィンバルブ、外を通りまして9番パラオ、それからもう1頭1番カパノワイキキ、その外に10番ヘロド、3番クリゲの馬体オニスドルチェであります。海底神殿を右手に見ながら12頭が駆け抜けていきます。マッジェム、ラーレアラビアン、その後ろちょっと離されまして8番マイアリーターク、7番カトルカルルート、その後ろでやりましょうか。カルマファルクス、もう一度先頭から紹介しましょう。会長に飛ばします。6番オルコックアラビアン、ちょっと離れて12番エクリプスであります。そしてその後ろからゴドルフィンバルブ、そのうちカタノワイキキ、9番パラオ、それから10番ヘロド、そして1番人気のオニスドルチェ、なかなかいい感じ。歴史にその名を刻むのは果たしてどの馬なのか。オニスドルチェ直線の伸び足はどうか。さあ大波乱になるのか。6番オルコックアラビアンがまだ粘っている。オニスドルチェは内の方から差を詰めてくる。ここから届くのかどうか。このまま粘れるか。オルコックアラビアン先頭、デッドとオルコックアラビアン、オニスドルチェが差を詰めてくる。先頭は6番オルコックアラビアン、オニスドルチェが襲いかかる。捉えるか。オニスドルチェ、オニスドルチェ1着、1番人気に見事応えました。よく頑張りましたね。1着3番、2着9番、3着7番以上のように確定しました。レースを終えた馬が戻ってきました。そろそろ休憩しませんか。何かご用でしょうか。